なんかサッカースタジアムで結構、ギリシャも一番有名なのはサッカーですね。みんな好きなのはサッカーなので、よくテレビとかに出てくるんですけれども、どちらもオリンピックの時に開催されました。でピラウス港もオリンピックの時にはボート競技なんかが海のですね競技がいろいろとこのピラウス港も会場になって、大変にぎやかでした。であと今日皆さんがお泊まりいただいたようなクルーズ船が実はこのオリンピックのスタッフ用のホテルになってました。あまりにもホテルが観光地ですから、ホテルたくさんありますけれども、それでもやっぱり来るお客様も使いますし、そういったなんか選手村はまた別に用意したみたいなんですけれども、とにかくホテルが足りないということでオリンピック前にかなり騒いでてですね、でああやってクルーズ船のお部屋も、港に泊めて